にちは、高橋です。じゃあ今日はね、釣りのゲームでガチで遊びたいと思います。このゲームが本当に面白いということを聞いたので、今回はこちらでいっぱい釣ってると思う。レッツゴー。大人の力を使いますか。大人の力だから竹玉いっぱい入れる。あれ釣りたいか。来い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 。おい、ちっちゃいのじゃねえんだよ。おしい。いいね。お、外が臭い。行くぜ。外の海中、使いまくりいいね。いいよ。来い来い来い、でかい、来い、カモンカモンカモン。おっしょっしょっし。おらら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 ら。いけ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 。よし。あ、マジで俺が1位になってる。よし、カッパでかい。しかもこのパパ出てきていいんじゃないの。カッパよっしゃー。145、君が1位だい。イエス俺1位だぜ。今もらうんだ俺が。ふざけんなマジふざけてるよ。これおもろなから来い。よしよしよし、これで俺が1位だろ。よしよし、カモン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 、君は俺が1位になるぜ。いけいけ、うわー、決めた。ふざけてる、マジふざけてる。マジで音投げだ。よしよし、まだ来い、まだ来い、カモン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 。お前じゃねえんだよ。お前じゃねえんだよ。おいおいおい、何匹くれいいんで。マジで音だけで。ふざけてるわマジで。おお、でけえの人、でけえの人。クジラかなんだ、もっといけ。これほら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 、いけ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 。おおビンメーダーゲットしろ。うわ、決めたー。ふざけてるわ。30秒みんな何もしないで。よし、最強メージ。ほらほら、来い来い来い。よっしゃー、1位。イエス。お前じゃない、お前じゃない。よし、これ1位だろ。よし。ということで今回釣り大会のイベントがありまして、見事1位になりました。みんなも興味あったらゲームセンターでやってみてください。最後までご視聴ありがとうございました。エクセレントフィニッシュ。センキュー。次の動画も見てくれよな。